欲の者よ、いざ勝負。ファーストクローズリバイド。こちらがここ今のは惜しい。今のは惜しい。今のは惜しい。まだまだいく。こちらそこだ。こちらこちらまだまだ今のはこちらオタルスライド。家に甘い。まだまだオタルスライド。暗いな。俺オタルスライドシミュレーション。運が悪いのはお互いさ。セカンドクローズリバイド。こちら幕しか家の裏幕しか出るの。今のはサードクローズリバイド。こちら逃がされ。ここだ。見えた。幕しかやるな。ブレイクダウン。強すぎるってウィナーゴルゴン。力のつ強欲の者よ、か。いざ勝負。ファーストクローズリバイド。こちらこちら今のはまだまだいく。オタルスライド。つけありする。そこだ。幕下でも式オタルスライド。こちらグリムリーパー。こちらこちらおっとこちらこちらグリムリーパー。やるな。式オタルスライド。グリムリーパー。やるな。どうだオタルスライド。こちらグリムリーパー。まだまだシミュレーション。まだまだこちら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 下げさ今のはグリムリーパー。やるじゃねえか。ウィナー電気道。セカンドクローズリバイド。こちらグリムリーパー。幕下でもまだまだ未熟。出直ウせ。ィナー電気道。どうした。具合でも悪いのか。強欲の者よ、
いざ勝負。ファーストクローズリバイド小樽スライド。こちらそこだ。逃がそう。こちら小樽スライド。する。こちらまだまだ。こちらグリムリーパまだまだよ。ーグリムリーパーこちらスライド。こちらグリムリーパーこちらベラッベラッ小樽スライドのシュートレしたぜ。そこだ。ベラッベラッベラッ小樽スライド。小樽スライドのシミュレーション。まだまだ。足元小樽スライド。アマちゃんだな。ミナゴルゴこれほどのもの。セカンドクローズリバイドこちらスルカースライド。小樽スライドのシミュレーション。今のはまだまだよ。これしたぜ。今のそこだ。けよ。こちら今のは惜しかったけよ。やるじゃねえか。気を見せてみろ。ウィナー電気道サードクローズリバイド今のはこちらこちら小樽スライド。こちらグリムリーパーやるな。小樽スライド。こちらこちらこちらけよ。足元が落ちたぜ。そこだ。今のは落ち相手が悪かったな。ミナゴルゴ悪いな。昔を思い出してついムキになっちゃった。俺も大人げないね。